はい、よしです。ニューヨーク州のほとんどのキャンプ場がある州立公園でのキャンプは冬は閉まっているので基本的にはキャンプできません。雰囲気だけでもキャンプしている感じで、今回は RB の中でスタンレーのボトルを使用してマテ茶を飲んでみたいと思います。今この状態は RB は広げていないので普段使用する時よりは狭いですが、すっごく狭い感じはしないですね。この RB のルームツアーは今出ている右上のリンクをクリックして見てみてください。ニューヨークはここ数日大雪だったり寒い日が続いているので、窓の外はつららみたいなものがついています。このスタンレーのランチボックスは少し重い感じはしますが、すごく可愛くてお気に入りです。私の持っているスタンレーの水筒がちょうど入るサイズなんですが、このフック結構硬くて開閉が大変なんですよね。後で詳しく説明しますが、マテ茶を飲むには専用のカップとストロー、お湯が入った水筒、マテの茶葉が必要です。このマテ茶は2019年の11月、パンデミックが始まる前に端午の修行に単身アルゼンチンのブエノスアイレスに行った時に先生に教えてもらって購入したものです。今回で全てなくなってしまいました。また行きたい。まずは茶葉をカップの3分の2ほど入れます。カップの口を手で塞いで、茶葉の細かい粉が上に来るように逆さまにして振ります。今回はすでに細かいものが上に来ていたので省略。後で紹介しますが、マテ茶を飲む際はグアンパという氷炭をくり抜いたものや木で作られているもので飲むのがトラディショナルです。しかし私の先生や地元の人たちはこの動画で使用したセラミックのコップを使って飲んでいました。骨董市に行った時もセラミックのコップがたくさんあったので、私も真似してその辺の通りにあったキッチン用品でこの赤い小さなセラミックカップを買いました。茶葉をカップの片側に多く寄せて、少ない方にボンビー茶と呼ばれるストローを刺します。間違えて私は先にお湯を入れちゃいました。端午の先生が言うには、お湯を入れる際にできるだけ茶葉の上の方を乾いた状態にしておくことが重要と言っていました。これがボンビージャと呼ばれるストロー。ボンビージャは金属でできているものがほとんどです。デザインや先端の形はいろんなものがあり、飲み口のところは平たくなっています。先端に切り込みが入っていて、茶葉が直接入ってこないようになっています。ボンビージャというストローは一度刺したら普通のストローみたいにお茶をかき回したりせず、動かさないようにして飲みます。味は少し苦いですが、日本のお茶に似てるので日本人には親しみやすいと思います。苦味が苦手な人はお砂糖や蜂蜜を入れて飲む人もいるそうです。これが氷炭で作られているトラディショナルなマテ茶のカップ、グアンパ。グアンパもボンビージャもいろんなデザインがあって、もう少し買い足したくなります。私の大好きなスタンレーからもマテ茶用のカップが出ていて欲しいんですが、ウェブサイトをチェックしても販売している感じがないので残念。こちらもスタンレー。保温性が好きでこのボトルも買ったんですが、なかなか出番がないので今回使ってみました。動画の初めの方でマテ茶のカップにお湯を注いでいる場面で気づいたかもしれませんが、小さなカップにお湯をピンポイントに入れるにはちょっと難しかったですね。カップヌードルや大きなカップに注ぐには良さそうですが、マテ茶用としてはもう少しお湯が細めに出る方が適している感じです。アルゼンチンではマテ茶は友達同士で回し飲みをする文化があるようです。今回は RB の中でキャンプ気分でランチと一緒にいただきました。最後までご視聴ありがとうございました。
キャンプやアメリカでの生活の様子を動画にしていきますので、ぜひチャンネル登録、コメント、グッドボタンをよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。では。